どうも、今回は2021年秋アニメについてだよ。もうそろそろ始まるもんな。うん、私のところにも何見ますかみたいなマシュマロとかコメントがいっぱい来てる。毎度のことやな、リュウさんは終わってからしか見えんで。まあ、今回はそんな2021年秋アニメのあらすじと PV を全部チェックした上で、あ、これちょっと面白そうだなって気になった作品を10作品ほどさっくりと紹介するよ。おう。ちなみに2期とかは省いてるからね。あくまで1期の紹介やな。一つ目、吸血鬼すぐ死ぬ。この作品も原作は漫画で、制作はマッドハウス。おう、マッドハウスですか。最弱吸血鬼と、そんな吸血鬼を退治する2人のギャグ作品なんだ。マッドハウスのギャグアニメやる印象はあんまりあらへんな。うん、そういう意味でも注目かな。ちなみに監督は最近私の中で話題沸騰の龍馬の監督さん。あ、なんやろ、めっちゃ期待できるかもしれへん。続きまして、作眼。この作品はサンライズ制作のアニメオリジナル作品。おう、サンライズのオリジナルロボットアニメですか。ロボットのデザインが個人的にはかなりツボなんだ。なんか可愛い。くさ、そこなん。オリジナルロボットアニメはやっぱり応援したくなるし、ドリルだし、キャラデザもいいし、ワンちゃんあるんじゃないかと。おう、こういうちょっとボテッとしたロボットがどう動くのかめっちゃ期待してるよ。続きまして、逆転世界の電池少女。おう、なんかまたロボットやな。2021年秋アニメはなぜだかオリジナルロボットアニメが多い。どうしたってほど新作のロボットアニメが出てきてる感じ。似たジャンルの作品の放送時期かぶっとるのはちょっと気になるところやな。食い合いになってしまう可能性もあるし。世界の逆転、僕たちの世界を取り戻す、気になるワードも多いし、個人的にこの作品は2021年秋のオリジナルロボットアニメの中では一番気になってる。メダロットっぽく見えるのは私だけやろうか。続きまして、境界戦記。またロボットアニメやー。日本人は霊族状態という設定の中で自律型 AI と出会うことで運命が変わる主人公と日本を取り戻す物語。お、なんか設定面白そうやん。ちょっとコードギアスっぽい設定。サンライズ制作ってのもいいし、ロボットデザインもゴテゴテしてる。ボテボテの次はゴテゴテ。スパロボのオリジナル機体っぽいなって思ったんだけど、これも面白そうだなと。結局リュウさんはロボットアニメが好きなんやな。しょうがない。続きまして、タクトウォーパスデスティニー。なんかキービジュアルやと全然内容が想像できへんな。原作には DNA そして広い王子さんが関わってる。桜大戦の、しかも制作はマッパとマッドハウス。なんやその組み合わせ、最強やんけ。個人的な予感なんだけど、めちゃめちゃ面白い作品になるか、めちゃめちゃ微妙な作品になるかのどっちかじゃないかって印象がある。少なくとも作画は良さそうやけどな。ちょっと見てみないとわからへん感じやな。そう、全然予想できないからこそ期待したいね。続きまして、平家物語。あ、これ山田直子監督のやつやな。うん、テレビ放送は来年だけど、配信自体は秋からだから、秋アニメ枠として紹介するよ。京都アニメーション制作じゃない、山田直子監督作品ってのは、やっぱり注目よな。脚本も吉田玲子さん。こういう雰囲気の作品は、山田直子監督としては新境地だし、いろいろな意味で期待したい作品だね。続きまして、王様ランキング。あ、なんか、これ広告で見たことあるやつや。原作は、漫画作品で、ノイタミナで2クールで放送予定。おう、1クールやないんやな。ノイタミナで。連続2クールは名作が生まれやすい。4月は君の嘘、バナナフィッシュ、サイコパスのダメカンタービレ、蜂蜜とクローバー。おお、めっちゃ面白い作品ばっかりやん。もちろんアレな作品もあるけど、2クールのノイタミナ作品は期待しちゃうんだよね。主人公を演じてる声優さんがゴリゴリの新人さんってのも面白い。ほう。続きまして、デジモンゴーストゲーム。珍しい、リュウさんがキッズアニメを。いや、ここ最近のデジモンってデジモンアドベンチャー、いわゆる初代デジモンなよりな作品ばっかりだったんだ。リメイクばっかりやったよな。デジモンシリーズとしては9作目、5年ぶりの新作シリーズ。おう、私派デジモン好きだし、思い入れのある作品も多いけど、最近の作品はどうにもなんか違うなって作品が多すぎるから、ここで改めてデジモンっていう作品が印象深いものになることを期待したい。ハードル上げるな。あと3人のメインキャラの声優が田村睦美さん、小林優さん、石田明さんってのがすごい。なんやその濃いメンツ、石田明さんマジか。続きまして、ブルーピリオド。どんな作品なんこれ。ざっくりといえば美大を目指す高校生の青春作品って感じかな。おう、美大。これ珍しく私一巻だけ原作を読んでたんだけど、めっちゃ面白かったから期待したい。珍しい、なるべくアニメ化しそうな作品は原作読まへんようにしとるのに。なんかどっちかといえば実写でやるかなって思った作品だったんだよね。やるならノイタミナかなとも思ってたんだけど、アニメ化されちゃった。でも実写の方が合いそうな雰囲気の作品をどうアニメで見せるのか期待したいね。またハードル上げる。最後に一つくらいなろう系の作品を上げておこうと思う。お、進化の実、知らないうちに勝ち組人生だよ。なんやこれ。内容的には
タイトルでわかる通りな感じなのは想像つくけど、ヒロインがゴリラというのも興味深い部分で、出てる声優さんも無駄に豪華なんだよね。無駄に？主人公は下野紘さん、ヒロインは花澤香菜さん、井上麻里奈さん、他にも日笠陽子さんや新井さとみさんが出る。最近の作品って感じが全然せえへん声優さんたちや。うん、どっちかというと10年くらい前ならわかる声優陣が演じるキャラたちのなろう作品ってのはなかなか面白そうだなって思ったよ。今にもインフィニットストラトスが始まりそうやもん。あ、これで10作品紹介し終わりましたか。うん、一応2期とかを除いて気になった作品はこんな感じかな。ほんまロボットアニメが多いクールやな。珍しいわ。一本あればいいくらいなんだけど。すごいよね、ロボットアニメブームが来てるのかもしれない。それはどうやろうか。2期もので言えば鬼滅の刃だったり、ルパン三世の新シリーズも始まるし、何気に再放送枠も熱いよ。そうなん？うん、ポピテピピック、空よりも遠い場所、コードギアスとか。おお、すごいやん。まあ、私は再放送枠はあんまり興味ないんだけどね。基本的に配信で全部見るから。ところで話ちょっと変わるんだけどさ。はいはい、いつものことです。2021年秋アニメが62作品もある件についてどう思う？くさ、おいおいおい。いや、さすがにだよね。見切れへんって全部見るなら1日で9作品近く見ないといかへん。無理やろ。いくら配信サイトで後追いとかもできるとは言っても、62作品はさすがに多すぎるよ。なんやろな、アニメ制作が盛り上がっとるのはええけど、せめて50作品くらいやないと視聴者の方も見切れへんもん。もちろん全部見ないといけないっていう義務はないし、好きな作品だけ見ればいいんだけどさ。地上波だと他局との放送時間のかぶりとか放送時間帯もあるし、ちょっと作りすぎだなって思うよ。視聴者の時間は限られとるしな。制作会社の増加、配信サイトの定着、アニメ市場の盛り上がり、海外市場の熟成といろいろと要因はあると思うんだけど、62作品は多すぎるよ。その62作品全てが名作ならええんやけどな。作画崩壊とか連鎖的に起こったりしないかちょっと心配だよ。制作会社が増えてもその分アニメーターさんが増えるわけじゃないし、結局はそこの奪い合いになってくる。それに2021年秋は鬼滅の刃2期っていう話題作もありますし、影に隠れちゃわないか心配やな。あ、言うの忘れてた。みんな今期の総量枠も2作品あるからね、要チェックだよ。さすが非公式総量枠 YouTuber、 総量枠の宣伝は絶対忘れへん。激戦区とも言える2021年秋アニメ、私は派遣とかそういうのに一切興味ないけど、面白い作品がいっぱい出てくるといいね。売れた作品は少なからず面白い作品やけど、売れなかった作品が面白くないってわけがないからな。うん、そういう作品はすぐに収益につながらなくとも、配信や根強いファンのおかげで長年愛される作品になりやすい。売れることもアニメっていう商売では大事やけど、必ずしも売れることが正義とは限らへんってことやな。だから私は派遣って言葉が嫌い。こないだ総量枠がいつか派遣取る日が来るかもとか言ってませんでしたっけ？ははは、冗談ですよ。みんなは何を見る予定なん？よければコメント欄で教えてえな。ではまた次回。じゃん。